皆さん、この飲み物って知っていますか？そう、コカ・コーラから販売されていたビタミンウォーター。一時期はコンビニなどでも販売されており、初めて見た人は何やあの原色系の飲み物って思ったんじゃないでしょうか。まあ僕ら日本人にはあのカラーリングの飲み物は正直言って馴染みがないですからね。少し引いちゃいます。とはいえ、このビタミンウォーター、一時はアメリカのスポーツ飲料市場の 30-40% を占めているほど大人気商品だったんです。そしてこのビタミンウォーター、実はあるラッパーが世界中に広めていたんです。それがあの50 セント。本日はこのビタミンウォーターの話なのですが、オチがマジでやばいので最後まで見てもらえたらなと思います。マジで驚愕っすよ。はい、皆さんこんにちは。企業家ラッパー EJ こと Edge です。本日もインターネットビジネスとか企業とか副業とかヒップホップに接するお話をしていきたいのですが、本日はですね、冒頭でお話した通りビタミンウォーターね、コカ・コーラ社から出ているビタミンウォーター、皆さんあれ見たことありますか？まあもちろんですね、僕はですね、普通にコンビニで売ってたので、まあ買って結構いろんなフレーバーも飲んでみました。まあね、だとしてもね、まあ冒頭でもお話してんだけど、日本人にはね、なかなかちょっとね、手に取りづらいようなね、カラーリングだったと思うんですけど、まあでもね、味は普通のね、スポーツドリンクでした。でね、本日はですね、このね、スポーツドリンクだったビタミンウォーター、これね、実はあの50セントがものすごく関わっているね、ものすごい面白い話なので、本日はですね、このね、ビタミンウォーターをどのようにしてね、50セントがね、世界中に広めたかということについて、少しね、掘り下げてお話していきたいと思います。という感じで本編こちらになります。どうぞ。2000年、シングル3枚 EP1 枚をリリースした50セントはノリに乗っていました。ここから間違いなく大物ラッパーとして活躍すると思われていた矢先、あの事件が起きます。50セントは祖父母宅前で雇われた殺し屋によって銃撃をされてしまいます。9発もの銃弾を食らうも奇跡的に一命は取り留めますが、しかし勢いに乗っていたはずのラッパーとしての道が一気に遠ざかってしまったのです。なんとこの事件でレコード会社がトラブルに巻き込まれるのを恐れ契約を解除、さらにはアメリカのレコード会社のブラックリストに載ってしまい、アメリカでは仕事が見つけられなくなってしまいます。そこで50セントはカナダに渡り30曲余りを収録、2001年にゲス・フーズ・バックを単独リリース、それに並行して G ユニットとのミックス50セント・イズ・ザ・フューチャーを制作。この活動がエミネムの目に留まり、エミネムのレーベルシェイディズ・レコードとドレーのアフターマスとの共同契約を果たします。しかしこの共同契約には50セントの音楽の収益の半分というのが契約内容。50セントのマネージャーでありバイオレーターマネジメントの CEO であるクリス・ライティは渋々これを同意。ちなみにこのクリス・ライティの運営するバイオレーターは後に合併し、所属アーティストはマライア・キャリー、ソルジャ・ボーイ、LL クール J、バスタ・ライムスなどなど、このクリス・ライティはヒップホップ業界に大きく貢献した一人なんです。50セントの銃撃から契約できるレコードレーベルがなかったため、ここは何が何でもこの契約をつなぎ止めておく必要があったんです。しかしこの契約において50セントの音楽の売り上げの大部分を失うことでクリス・ライティとバイオレーターチームに火がつきます。バイオレーターとクリス・ライティは怒涛の勢いで契約をしていきます。さらに50セントに対して前払い後払いの両方を多額の給与を提供する企業と数多く取引をするという方法で契約をしていきます。まもなくして50セントはアパレルラインの G ユニット、着信音楽会社、ビデオゲーム、映画スタジオなどの所有者として数千万ドルを稼ぎ出します。50セントとクリス・ライティのヤバさはここから。飲料会社の幹部であるローハン・オザは何気なくテレビを見ていると、そこで流れているのはリーボックの CM、 そしてこのリーボックの CM に出ていたのが50セント。その CM を流し見していたローハンは驚愕します。なんとそのリーボックの CM の最後に50セントがビタミンウォーターを一口飲んだんです。それがこちらの CM。 そう、このローハンとはビタミンウォーターと呼ばれるスポーツドリンクを所有するグレソーという会社のブランドマネージャーだったんです。もちろんどうしてリーボックの CM にビタミンウォーターが出ているのか、どうして50セントがビタミンウォーターを飲んでいるのか皆目見当もつきません。
ここでローハンは思いつきます。今ノリに乗っているあの50セントがビタミンウォーターを売り込めば間違いなくグレソーは伸びる。ローハンはすぐに50セントとの接触を考えました。ここでローハンのビジネスの女神が微笑みます。なんと50セントのマネージャーであるクリス・ライティとローハンは昔からのビジネス上での知り合い。そうとなれば善は急げ。すぐにクリス・ライティに連絡を取り、グレソーの本社に来てくれと頼みます。偶然にもグレソーの本社は50セントが育った場所からわずか数ブロック先のニューヨーク州クイーンズにあったんです。ミーティングが始まるとローハンは50に尋ねます。どうしてリーボックの CM にビタミンウォーターを紹介してくれたんだ。50セントはこう答えます。ああ、俺はアル中や薬中が周りにいる環境で育ったからアルコールは飲まないんだ。でも一日中淡白な水だけ飲むのは正直きついんだよってパーソナルトレーナーに愚痴って言ったんだ。そしたらこのビタミンウォーターを紹介されたんだよ。もちろん CM で飲むときだってビタミンウォーターからは一セントをもらっちゃいない。俺はリーボックの製品の大ファンだからな。これを聞いたローハンは大喜び。ぜひうちとパートナーシップを組んでくれと頼みます。50セントは500万ドルの投資、会社への 5% の出資と引き換えにビタミンウォーターの最初のパートナーシップとして正式契約。そしてパートナーシップになった50セントはあることに気づき、グラソーにいくつかのアイデアを提示します。ビタミンウォーターは素晴らしい。しかしこの製品にはグレープ風味が欠けている。グラソーはこの50のアイデアは間違いないと新製品の開発に取り掛かります。この時50セントはこの新製品の開発に支援するために自分のお金を投資。そして1日のビタミン許容量の 50% を含む新フレーバーフォーミュラ50が誕生。1日のビタミンの 50% と50セントが見事一致。そしてローハン、50セント、クリス・ライティは一気に勝負に出ます。数ヶ月間でテレビ CM、ポスター、バスの広告、ありとあらゆるところで50セントがビタミンウォーターのピッチマンとして登場し、鬼神のごとく売り込んでいきます。この勢いは凄まじく、世界規模でビタミンウォーターの存在は広まり、1年も経たずに売り上げは爆発的に伸びていき、年間収益は2005年から2007年の間に1億ドルから3億5千万ドル、そしてなんと最終的には7億ドル、日本円にして900億円に到達。この時点でアメリカのスポーツ飲料市場30%から40%を独占。この爆発的な売り上げの伸ばし方はもはや伝説となっているほどなんです。そして2007年5月25日、このグラソーのビタミンウォーターの人気に目をつけたのがあのコカ・コーラ。この時コカ・コーラは出遅れている非炭酸飲料市場の強化を考えており、グラソー社の買収を表明。なんとその額41億ドル、日本円にして5200億円と驚異的な金額での買収をしたんです。この買収によってグラソーの株を所有していた50セントは130億円という金額を手にしたと言われています。いやこれマジですごいっすよね。いや何がすごいって、実はこの買収ではなくもっと前の話なんです。ローハンがリーボックの CM で50セントがビタミンウォーターを飲んで驚愕していた時、いやさらにもっとその前、50セントとクリス・ライティがリーボックの CM に嗅ぎつけたこの時なんです。クリス・ライティはグラソー社のビタミンウォーターに50セントを絡ませることで絶対に伸びると確信していたんです。ちなみにこの時すでにクリス・ライティはグラソー社のことをリサーチしていました。そしてこのグラソーにはあのローハンがいることも知っていました。つまりクリス・ライティはこのリーボックの CM に無理やりビタミンウォーターの描写を入れることでローハン自身に直接見せるためだったんです。そして予想通りローハンはリーボックの CM を見て驚愕。同じビジネスマンとして50セントをビジネスパートナーに従うことを最初から知っていたクリス・ライティの戦略通りにグラソー社に呼ばれた50とライティ。そしてローハンは50にどうしてうちの商品を紹介したんだと尋ねると、ああ俺はアル中や薬中が周りにいる環境で育ったからアルコールは飲まないんだ。でも一日中淡白な水だけ飲むのは正直きついんだよってパーソナルトレーナーに愚痴って言ったんだ。そしたらこのビタミンウォーターを紹介されたんだよ。もちろん CM で飲むときだってビタミンウォーターからは一セントももらっちゃいない。俺はリーボック製品の大ファンだからな、と答えるのですが、これもすべて真っ赤な嘘、すべてクリス・ライティによる巧妙な戦略の一つだったんです。
そして正式に契約を果たし、さらには新製品を開発、そして怒涛の勢いでフィフティーセントが売り込んでいく。超短期間のうちにアメリカのスポーツドリンク市場の 30 から 40% を独占、そしてコカ・コーラの驚異的な金額での買収につながったわけなんですね。そう、この話フィフティーセントもそうなのですが、マネージャーであるクリス・ライティの半端じゃないマーケティング力と戦略がこの裏でずっと動いていたんですね。いや、この話マジすごくないですか。この出来事でフィフティーセントは一気に大富豪となり、フィフティーセントが関わったビジネスの中でも今でも伝説的な話となっているんです。という感じでいかがでしたでしょうか。このフィフティーセントのビタミンウォーターの話、ちょくちょくリクエストがあったので今回まとめてみました。いや、しかしこの話本当に面白いですよね。僕もまあいろいろとビジネスをやってきていつも思うのですが、マーケティングってまさに戦略のことで、市場という戦場において一体どのような戦略を練って自社商品やサービスが競合やライバルたちに飲み込まれずにその中で勝ち残れるのかという部分が戦略ゲームのようで、本当にビジネスって面白いなって思うんです。でもこれって別に起業しなくたって全然できることなんですよ。例えば皆さんだってメルカリやったことありますよね。不要品を販売するだけでも戦略的に販売することって実は可能なんです。例えば自分の売りたい商品は平均でいくらで売れているのか、さらには最短でいつ売れたか、競争率は、出品数は、そういったことっていくらでも調べることってできますよね。さらにいいねの件数、コメントの件数なんかも確認できますので、そういった統計から即売りたいとか、なるべく高く売りたいなど戦略的に販売することができるんですよね。軽く例を出すと、こちらのリーボックのインターバルの黒、サイズは 28.5、 値段は8400円、いいねが6でコメントが10、出品は半年前で現在ライバルは0、販売件数からの平均で今まで売れた価格は4000円弱、つまりここまでの統計から8400円は強気すぎますよね。こりゃ半年経っても売れません。さらにいいねが6件とここも少ないです。となるとそこまで需要がないことが分かりますよね。なので最大値で売りたいのであれば一月1000円ずつ値下げをしていけばそのうち売れます。早急に売りたいのであればライバルがいないということもあるので、平均価格より少し上の5500円ほどで勝負をすれば間違いなく売れるということが分かってくるんです。これはマーケティングスキルで言うならリサーチという部分ですね。このように僕らが普段使っている C2C の取引でもマーケティングを使うことによって戦略的に売りたい形で商品を販売することってできるんです。まあもちろん今回のようなコカ・コーラが5200億円で買収ってな、そんな壮大な話ではないのですが、このマーケティングを知っている知らないとでは天と地の差、それこそメルカリの不要品販売から今の時代オリジナル T シャツを販売できるスズリなんてプラットフォームも存在しています。こういった個人間での販売にだってマーケティングは販売促進につながる超効果的なものなんです。本日お話したスポーツドリンク市場そのものを動かしたフィフティーセントとクリス・ライティもマーケティングを活用した市場戦略だったということなんです。はい、という感じでいかがでしたでしょうか。本日はですね、コカ・コーラ社、まあ元々グラソー社なんだけどね、コカ・コーラ社でね販売していたこのビタミンウォーターっていうのがですね、フィフティーセントとですね、あとそのマネージャーのクリス・ライティのね、この二人の力によってですね、世界中に一気に広められて、アメリカのねスポーツドリンク市場っていうね、そこをね30から 40% 独占したって、もうこれすっごい数なんですよ。でもまあそれをやったのがね、フィフティーセントと、まあそのマネージャーのクリス・ライティっていうお話だったんだけど、まあ何が面白いかって、この話ね、もともとね、クリス・ライティが全て仕掛けていたっていうね、そのリーボックの CM の時点からね、その計算っていうのが練られてたというね、すごいお話でした。まあ、これすごいですよね。僕ね、調べながらもうすごいウキウキしながら、見ていました。でもね、残念なことなんですけどね、フィフティーセントのね、マネージャーだったクリス・ライティさん、2012年にね、命なくしちゃっております。まあ、自害しちゃってね、亡くなっております。いや、しかしね、たったね、この二人だけでね、このコカ・コーラのね、
買収まで持ってくっていうのは、いや、ほんとすごいなと思います。ちなみにですね、今ってどうなってんのかなと思ってちょっと調べてみたんですけど、まあもちろんなんだけれど、あの、コカ・コーラ社の方ではうまいこと歪かったんですよ。まあっていうのも、そもそもだけれど、これっていうのが、あの、一個のマーケティングの仕組みに入ったんですよ。つまり、このビタミンウォーターっていうのと、そこからね、新しくね、出た新商品と掛け合わせて50セントが売り込んでいくっていう、ここが一番強かったね、場所だったので、その後にね、売り上げがバーって伸びたからって、その市場丸ごと引っこ抜いたところで、コカ・コーラっていうのはね、勝つことができなかったんですよね。まあ、みたいな感じでいかがでしたでしょうかね。本日はね、こういった感じで、このヒップホップ業界のね、裏側ってね、いろんなビジネスがあって、で、さらに掘り下げていくとね、面白いマーケティング戦略とかね、まあ、こういった裏話みたいなのがたくさんありますのでね、まあ、まだまだこういったことね、ガンガン掘り下げていきたいのでね、まあ、皆さんもね、ビジネスに興味がある方はね、ぜひぜひね、まあ、楽しみにしていてくれたらなと思います。みたいな感じでいかがでしたでしょうか。本日の動画面白かったよって思ってくれた人は、ぜひグッドマークの方よろしくお願いします。今後もですね、こういった感じ、ビジネスとヒップホップとか、ビジネスとマーケティング、ビジネスとね、戦略論みたいなね、こういった感じで学べるヒップホップの情報を発信していきたいと思いますので、今後も見てくれるよって方がいてくれたら、ぜひチャンネル登録の方よろしくお願いします。チャンネル登録の際、こっちかこっちにあるですね、ベルマークみたいなのも一緒にチェックしていただけるとありがたいです。という感じで、本日は以上となります。最後までご視聴いただきありがとうございました。キーオコラッパー、イージェ、アイことエジでした。また次回もよろしくお願いします。ヤーマンでした。はい、という感じでですね、いや、最近ね、このね、あの、ヒップホップのマーケティング話って実は超一般だけどね、掘り下げるのがなかなか情報がない。今回もこれ調べるのすげえ大変だったんですけど、でもね、今後もまだまだ面白い話いっぱいあると思うので、掘り下げていきたいと思います。あとね、もう一点、今日も話した通りね、マーケティングってめちゃくちゃ重要なのね。今って個人間でいろいろできるっしょ。だからね、あの、こういったものを個人間でやるのにもね、マーケティングってすげえ重要になってきます。でね、これ、あの、マーケティングのね、無料コンテンツっていうのを皆様にプレゼントしてますので、まあ最後に流れるね、曲紹介ってわけじゃないんだけど、最後に流れるところの曲の中でね、説明してますので、まあよかったらね、そちらゲットしてください。という感じで本日以上となります。またね、バイバーイ。僕の LINE 公式では、ヒップホップに掛け合わせたビジネスに関する情報などを定期的に発信しております。また、LINE 公式、お友達追加で、1時間の超やりすぎ、激ヤバマーケティングセミナー動画を無料でプレゼント。ビジネスに興味がある。自分のビジネスにマーケティングを組み込みたい。また、何からやっていいかわからない人には、マジで最高のセミナー動画となっていますので、この動画の説明欄から、ぜひ受け取ってくださいね。いや、マジでやばいから、楽しみながらビジネスをして、一度きりの人生、素晴らしいものにしましょう。リオカラッパー、EJ 愛ことエジでした。ヤーマンです。ガキの頃のままでいい忘れないあの時ゆりかごから墓場まで響く線のバイオリン今だって気を抜けばすぐにでもブルーチマンだから忘れないようにブルーハーツ常識を横目にこの手に自由と期待と子供たちの未来を大人たちの表情が見えないもはや何が正しいのか誰も言い切れない消えたその目で一体何を守るの利益だけの大人たちが民衆を煽るよお前だってそう実は知ってる咲いた花は永遠じゃなくいずれ散ってく生涯一度だ何のために咲かすの将来なんてそんなもんだなんて言ってごまかすの子供たちに言えないこのままじゃ見れない言葉も詰まるような綺麗じゃない未来ヒマラヤほどの消しゴムもう忘れた神さえるほどの鉛筆もう忘れたかなぜか夢を語ると恥ずかしいと思う時代子供たちに言えるかだから俺は信じない信じた奴に騙され裏切られたしちんけな過去ですがそれも歌になればいい俺はサジを投げないこの威信も曲げないこの道はどの道続くあの青い鳥ガキの頃のままでいい忘れないあの時ゆりかごから墓場まで響く線のバイオリン